動画が作られるまで結構時間がかかってしまいましたが、コースはこんな感じです。あと今回は2022年初の動画なので、出場者用は視聴者の皆様に選んでもらいました。応募が早かった順8用にグループ分けされてあるので、まずは第1グループから行ってみたいと思います。それでは1戦目。さあ2022年最初のバトルでございます。さあ2022年最初の脱落者は誰になるのでしょうか？はや、なんと開始早々翼が二封印の森をひっくり返し、逆走させました。そして VSE、三つ森さんの順に脱落。あれなんか7両しかいなくねと思ったら最強戦が入場口で自爆してました。ということで2022年最初の脱落者は画面外の最強戦だったようですね。さあ残り早くも5両となりました。スーパースーパー倍速タイムです。現在3倍速ですね。展開まで少しお待ちください。おっとここで翼が転落。残り4両になりましたね。さあよく見ると特急列車のみが残っていますね。まあ出場車両のほとんどが特急列車なのですが。おっとここで銀河さんが青いソニックに衝突。両者膠着状態となりました。なんか思ってたんと違う。ということで2022年最初の勝者は成田さんとなりました。では2戦目。1戦目は初っ端から逆走が発生して、少し混乱する試合となりましたが、2戦目はどうでしょうか？なんか画面が揺れてましたね、すみません。まずは最強戦が転落。いつも通りですね。なんと一気に4両へと数を減らしてしまいました。また倍速ですか？今度は10倍速ですね。おっとここで青いソニックがストップ。結構派手に脱線しましたが、大丈夫でしょうか？そのまま身動きが取れず倒されてしまいました。さあなんやかんやあってこの3両が残りましたね。新メカ2両と最新チャーシー1両がいる様子です。おっとそんな新メカ同士がゲットス。翼が脱落し、成田さんがストップ。これは銀河さんにとっては大チャンスです。さあいつもは最新シャーシの影響でかなり勝率が低い銀河さん。しかし今はその勝利できる可能性が高い。さあどうだ？ごめん正直逆走できると思ってた。2戦目は銀河さんの勝利。さあ第1グループラストでございます。早速最強戦が自爆。2022年もいつも通りのようですね。さあいきなり1両脱落し、残り7両となりました。お次はどのように展開していくのでしょうか？あっと翼さんが転倒。そして脱落。なんか第1グループのラストは展開遅めですね。ただいま3倍速中です。なんかその技引き、成田さんがサンダーバードにより突き落とされてしまいました。おっとそんなサンダーバードは今度は三つ森さんと張り合う。しかし今度は失敗。そのまま倒され大破。さあ残った車両はこの4両。またしても特急組が残りましたね。おっとここで役職軍の2両が相打ち。青い車両が残りましたね。あ、間に合わなかった。これは結構長くなりそう。両者睨み合いが続きます。なんかあっさり決まりましたね。ラストは銀河さんの勝利。皆さん明けましておめでとうございます。役職車両で唯一このバトルに選ばれなかった中将の165系です。ということで第2グループは実況者の小町が出場してしまっているので、この165系が実況します。まずは211系と LSE が脱落。早速2両脱落しました。さあ早くも残り6両となりましたね。思ってたより早いペースで脱落していってます。おっと2機も脱落。早い早い。もう5両だけになってしまいました。さあ序盤の脱落者は以上ですか。次の展開まで倍速させます。
DF15 と MSE が衝突、DF15 が脱落し、MSE が後輪が脱線、残り実質3両になった感じでしょうか？と思ったらここで2000系撃沈、残りが実質2両に減りましたね。そしてそこから一気に決着へと進む、万端戦の勝利です。では2戦目、なんか新年初のバトロワは意外に長い試合が多いです。もしかしてコースのせい？ちょっとコースの作りを間違えてしまったからでしょうか？ここで EF15 脱落、伏線ポイントで自滅していましたね。MSE 脱落、2000系戦闘、2戦目は伏線ポイントでの衝突が多いですね。ミキが戦闘している2000系に突っ込むがほぼ無意味、2000系が全く動きませんですね。さあそこに出場者のうちの2両がやってきました。これはまた伏線ポイントで多くの脱落者が出そうですね。2000系、LSE 脱落、この調子だと次は211系が脱落しそうでしょうか？違いました。次はなぜか万端戦が倒される。211系結構耐えますね。さあ走行しているうちに走行車両が残り2両に、さすがの211系もここで力尽きると思いますが、やっぱりここで211系脱落、残りは1と小町の2両になりましたね。2両になった直後に小町が脱線、これはチャンスですね。しかし押したら小町が普通に復活、再び2両になりましたね。さあここで倍速タイム、2両の時間のかかる試合が続きますね。なんとここで小町自爆、2戦目は2機の勝利です。さあこのグループラストです。ラストはどのような試合が見られるのでしょうか？もしかして連続伏線苦手なのでしょうか？ EF15 またしても自爆、おっと序盤の脱落者は EF15 だけだったようですね。 LSE 飛ばされる、2000系のアタックが強いですね。おっと2機脱落、ラストは展開早めですね。残り5両になりました。少し倍速させますね。おっと2000系が脱線、すぐそこに車両が近づいてきていますが、大丈夫でしょうか？おっとなんとか復活に成功しましたね。結局誰1両として脱落しませんでしたね。再び倍速、おっとここで2000系が転落、ようやく脱落者が出ましたね。さあ残り4両です。なんかあまり関係性がなさそうな4両が残っています。おっと小町脱落、唯一の新幹線が脱落しましたね。倍速多いですね。今回何回使ったんだろう。あっとここに来て自爆、211系が転落してしまう。さあ MSE と万端戦が残りました。ラストの勝者はどちらになるのでしょうか？決まった。ラストは万端戦の勝利で終わりました。さあ戻りました小町です。新年初のラストのグループですね。おっとまずはマックスが脱落しましたね。何気にゼロ系耐えてる。さあ序盤の展開は異常のようですね。少し倍速させます。おっとなんか詰まる予感がしますね。新幹線2両を機体に少し詰まっている様子がなさそうですね。詰まりの犠牲者はスーパー発狂に抑えられた様子。さあ倍速、またもや関係性が薄い4両が残っていますね。あっとトワイライト脱落、唯一の電気機関車が倒されましたね。さて特急列車2両と新幹線1両が残っていますが、あっとラピート脱落、早くも残り2両になりました。でもさすがに決着までは時間がかかるようですね。少し倍速させます。なんとここでゼロ系脱線、これは少し不安ですね。大丈夫でしょうか？大丈夫じゃなかったですね。ここでゼロ系が脱落し、まずはカモメエクスプレスが勝利。さあそれでは2戦目、
南海地点には意外に早めに終わりましたので、2戦目ももしかして早めに終わりそうな感じでしょうか。さあ今のところは誰も脱落していませんね。おっと脱落はしていないものの脱線してる車両が、ラピートと小松支店車が脱線してストップ。展開早すぎ。まずは新幹線3両が脱落しましたね。そして次は緑色の2車両が脱落。なんかまたゼロ系とカモメエクスプレスが残っていますね。もしかしてこの2両は強いのでしょうか。さあ残っているのは走行車両2両と、なんか脱線している1両ですね。そんな脱線してるラピートにカモメエクスプレスが接近。しかし何も起きない。次は位置的にゼロ系が接近しそうです。あっと、ラピートを脱落一歩手前まで動かせましたが、妨害を食らってしまいゼロ系脱落。カモメエクスプレスさん、もしかして2連勝いけるのでしょうか。しまった、カモメエクスプレス、見事2連勝。ではラストでございます。さあ新年初のラストバトル、最後の勝利は誰がかざすのでしょうか。さて全車入場しましたね。おっとまずはスーパー発祥が接近。おっとその次に小松支店車、トワイライトの順に脱落。どっちも復活に失敗した脱落の仕方でしたね。あっとさらにマックスとカモメエクスプレスが転落。ラストは結構速い速度で脱落していきますね。早くも残りはイメージカラーが全員青色の3両になりました。さあこの3両のうちそれぞれどのようにどう行動に出るのでしょうか。といった途端に衝突、M700 系とラピートがストップしてしまいました。なんかゼロ系が自爆しかけてたけど大丈夫そうですね。なんか思ってたより50倍長かったので倍速します。なんかしっかり決まりませんでしたね。でもこれは最後まで走っていたゼロ系の勝利でしょう。ということで今回はいかがでしたか。だいぶ新年初の動画投稿が遅れてしまいましたね。すみません。改めまして、今年もプラレールアタックをよろしくお願いします。ここまでご視聴ありがとうございました。それではまたどこかでお会いしましょう。